様こんにちは。アロハヨラーナのテヘレイトリタシと申します。今日はとっても天気が良くて多くの皆様にお集まりいただきましてとっても嬉しく思います。これから30分間のテヘレイトリタシのタシアンショーの方をお楽しみください。それでは次にご覧いただきますのはですね、我らが誇ります、ノテヘレトルタシのキッズのダンサーたちの、パフォーマンスになります。温かい拍手をいただけたら嬉しいです。ありがとうございます。それではご覧ください。どうぞ。
ました。これからですね、皆様にご覧いただきたいと思いますのは、ソロのパフォーマンスの方をご覧いただきたいと思います。まず最初の組なんですけれども、中学生高校生の、3人のパフォーマンスを皆さんにご覧いただきたいかなと思います。ちょっと脚光をきれいさせてくださいね。ありがとうございます。それでは、紹介したいと思います。あおちゃん、れいちゃん、りのちゃん、3人の、中高生の、ダンサーを紹介したいと思います。ビートに合わせて即興で、振りの方を、踊りますので、ぜひご覧いただきたいと思います。続きましてもちょっとですね、高校生の、パフォーマンスを見ていただきたいと思いますけれども、次にご紹介しますのは、マナチェン楽しませてくれると思いますので、ご期待をしてみていただけたらと思います。プレッシャーどんどん上げてます。ではよろしくお願いします。どうぞ。次ですね、我らが来ました。スイとリノが来ました。この2人は、今年初めてちょっとソロのパフォーマンスに挑戦しようと思ってる2人なので、先ほどまでのダンサーとは違いまして、皆様の温かいご声援をいただけたらと思います。それではよろしくお願いします。スイ・リノ。
じゃん。どうもありがとうございました。それでは最後お楽しみいただいてのってへりのショーを終わらせていただきます。それでは最後皆様お楽しみください。どうぞ。Wana patidifa